教育総務課陸田さんにお話を伺います。よろしくお願いします。防災教育の日はどのような目的で実施しているんですか？調布市防災教育の日は平成23年3月11日に発生した東日本大震災の教訓を踏まえ、いざという時に必要な自助・共助の力を育んでいくことなどを目的に平成24年の4月28日から始まりました。以降、新型コロナウイルス感染症拡大に伴う学校の臨時休業により中止した令和2年度を除き、毎年4月の第4土曜日に市立小中学校全校及び大町スポーツ施設で一斉に実施しており、今年は4月27日に実施します。今年の取り組みについて伺います。学校教育活動ではどのようなことを実施するのでしょうか？今年は調布消防署、調布警察署、関係機関、企業と連携した授業や、東京消防庁が作成した VR 映像コンテンツ、ビーバーを活用した授業を予定しています。昨年までは新型コロナウイルス感染拡大防止の観点から、保護者、地域の方向けの授業公開を中止してきましたが、今年は令和元年度以来5年ぶりに公開します。また昨年に引き続き11時を発災想定時刻として避難訓練及び保護者の引き取り訓練を実施します。市職員と地域の方々が共同で実施する訓練についてですが、今年の訓練テーマを教えてください。昨年は感染症対策を踏まえた避難所開設訓練を統一テーマとしておりましたが、新型コロナウイルス感染症が5類に移行になったことを踏まえつつ、実災害時における避難所開設について地域の方々と市職員の協働による訓練を継続実施することにより円滑な初期対応を習得し、地域防災力の向上を図るため、今年は避難所開設訓練を統一テーマとしています。訓練の内容は具体的にどのようなことを行うのでしょうか？昨年との違いがあれば教えてください。当日は校舎利用図を見ながらの図上訓練、受付・避難スペースの設置、避難所体験のほか、ハイブリッド発電機設置訓練や特設公衆電話設置訓練を実施します。避難所体験は小学6年生と中学3年の子どもたち、その保護者の方を対象としています。避難スペース体験やトイレ体験、食料品展示などブースを設置し、避難所とはどのようなところなのかを体験していただく予定です。ハイブリッド発電機設置訓練は防災教育の日としては初めての実施、特設公衆電話設置訓練は令和3年度以来3年ぶりの実施となっています。なお、状況によっては実施内容や方法が変更となる場合があります。その場合は市ホームページなどでお知らせします。ご理解のほどよろしくお願いいたします。今後は防災教育の日をどのように発展させていきたいですか？自らの命は自らが守る意識を高めるとともに、市と学校、地域、関係機関などがそれぞれの役割を発揮し、災害時に適切な対応を行えるよう、より実効的な訓練を重ね、調布市全体の防災力の向上させる取り組みとして発展させていきたいと考えています。教育総務課陸田さんに防災教育の日についてお伺いしました。